أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين。今日は11月の最初の金曜日です。そしていつものように11月の最初の金曜説教ではタハリケ・ジャディードの新年度が発表され、去年に浴びせた神よりの恩寵について言及されます。したがって今日私はその点で少し話したいと思います。まず第一に覚えておくべきことは、すべての仕事を営むためにお金が必要であるということです。ハズラト・マシヘ・マウドはある機会にこのことを解説しながら次のように述べています。すべての預言者は自分の目的を達成するために富を施すように主張したことがあり、聖クランにおいてもまた、信者たちが様々な方法や角度で金銭的な犠牲に注意が向けられています。アッラーはあなたたちが宗教のために犠牲を払うこと及び自分の富を施すことに対して現世と来世においてあなたたちに報酬を与えることを明らかにしました。アッラーは刈り取りにすることはありません。例えば、ある箇所ではアッラーは彼がどのように祝福するかを述べています。彼は次のように述べています。マサルラズィナユンフェクナアムワラフンフィサビリラكمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم。すなわち、アッラーの道にかけて自分の富を費やすものを例えれば、七つの穂を出す一粒の穀物のようであり、そのそれぞれの穂に100の黒竜があります。そして、アッラーは自分の欲するもののために倍化したまいます。そして、アッラーは雄大にして知識者であります。これは、アッラーの道のために費やす信者の例であり、純粋にアッラーの道にかけて費やす人々の場合、アッラーは彼らから刈り取りにするのではなく、むしろ現世でも彼らを祝福し、来世でも彼らを祝福します。この時代に宗教を広めるために、アッラーは聖預言者の真のしもべを使わし、彼の信奉者には宗教の布教のため、かつイスラムのメッセージを世界に広めるため、および全世界を唯一無二の神の前で平服させるために自分の責任を果たすことを義務付けました。彼らが純粋にこれを行うなら、彼らはアッラーの恵みと報酬を受け継ぐでしょう。ある伝説によれば、聖預言者は礼拝、断食やアッラーを念ずることは、彼の道にかけて費やされた富を700倍に増加させると述べられています。つまり、あなたたちが払っている金銭的犠牲に加えて、これらの善行も必要なのです。したがって、このハディースでは、真の信者のことが描写されています。つまり、信者は金銭的な犠牲を
払うことによってのみ、私がそれほどの金銭的犠牲を払ったので、今、自分の約束通り700倍に増加して私にくれるべきだと考えるべきではなく、むしろこれに伴って自分の崇拝の基準も高めるべきであり、自己改善する必要もあり、自分の口でアッラーを念じ続ける必要もあり、崇高なことを避け、純粋にアッラーの喜びの目的だけで金銭的犠牲を払う必要もあります。そうすれば、アッラーは人が共感するような方法で与えることがあります。時々、アッラーは私たちの小さな行いを受け入れ、驚かされるほど祝福してくださいます。そしてアッラーがこのように祝福してくれることは、アッラーの特別な慈悲であり、これによってアッラーへの信仰が高まり、彼の言葉への信仰が以前よりも増します。しかし、いずれにしても、人は私が多くの犠牲を払い、他の行動がなくても、アッラーが私に報酬をくれるだろうと考えて、満足するべきではないように努力しなければなりません。したがって、金銭的な犠牲を払う人は、自分の精神的な状態にも注意を払う必要があります。そうすれば、本当にアッラーの報酬を受け継ぐことができます。アッラーが常に真の信者を祝福してきた例は、数えきれないほどジャマートの中にあります。私たちは昔の人々の例だけを挙げていません。アッラーが彼らを祝福すると昔の人々が確信していた例もあり、現在の例もあります。古代には昔の人々の例として、ハズラト・ラベア・バスリの事件が語られてきました。彼女の信頼性はなんと素晴らしかったのです。かつて彼女が家に座っていた時、20人のお客が来て、家にはパンが2枚しかありませんでした。彼女はメイドに、この2枚のパンも誰かの貧しい人に与えるように言いました。アッラに信頼するなんと奇妙な方法です。メイドはとても心配していて、これらの善良な人でさえ愚かであり、家に客が来ているのに、彼女が手に持っているわずかなパンをも貧しい人々に配ってくるように言うのだと考えました。それでしばらくして彼女がまだ行くところであったか、それとも配ってきたのか、しばらくすると外から声が聞こえ、金持ちの女性から送られた女性がやってきました。彼女は18枚のパンを持ってきました。ハザラト・ラベア・バスリは、これらは私のものではないと言って、それを彼女に返しました。メイドはまた、あなたがそれらを受け取るべきだと言いました。ハザラト・ラベア・バスリはノーと言いました。彼女はアッラーがそれらを送ったと強調しましたが、彼女はいいえ、それらは私のものではないと言いました。メイドは再びそれを受け取るべきだと言いました。しかし、しばらくすると、金持ちの女性である隣人は、あなたがどこへ行ったのかと自分のメイドに声をかけ、ラベア・バスリには20枚のパンを持っていくべきであり、それが彼女のものではなく、私がそれらを別の人に送ったのだと言いました。ラビア・バスリは言います。私が送った2枚のパンは、実際に私がアッラーとの取引をするつもりであり、彼がそれらを10倍にして私に返すだろうと考えたものでした。ですから、それらのお返しとして20枚のパンが来るべきだったと、ハズラト・カリファ・アッワルはこの事件に言及し、聖クランのさまざまな説も引用しながら次のように述べています。ある箇所では一つに対して10、ある箇所では一つに対して700と言及されているが、この報酬は善行の機会と状況に応じています。つまり、どのような機会にどのような善行が行われ、
どれだけの犠牲が払われ、犠牲者はどの程度の犠牲を払っているかということです。私が言ったように、ハズラト・カリファ・アワルは、ハズラト・ラベア・バスリのこの事件について語り、次のように述べています。アッラーはこのように祝福するが、あなたたちはアッラーを試すつもりで、いつもそうすべきではありません。つまり、アッラーを試すつもりでこれをし始めるべきではありません。もちろん、アッラーのために純粋になって善行をなす場合、アッラーもあなたたちを祝福します。ですから、アッラーの宗教のために費やし、アッラーの喜びを得るために施す人々は真の犠牲を払うものです。ハズラト・ラベア・バスリの例は個人的なゲストに関するものであるようですが、人々は宗教を目的として彼女を訪れていました。いずれにせよ、今日、宗教的な目的を達成するために、アッラーは聖預言者の真のしもべを使わし、現代、彼を通じて世界でイスラム教を広め、人類に奉仕する仕事が行われています。アッラーの恩寵により、ジャマートは毎年数百万ポンドをリテラチャーの出版、モスクの建設、ミッションハウスの建設、やその他のプロジェクトなどに費やしています。ヨーロッパや先進国のお金のほとんどは彼ら自身の国々の費用及びこの目的のために彼らが自分の国々で費やしていることに加えてアフリカ、インドやその他の貧しい国で使われています。そして現在拡大された仕事に対して財政状況が悪化しているにもかかわらず、ジャマートの人々が犠牲において前進しながらこれらの費用を満たしているのはアッラーの特別な恵みです。今日でもアッラーは彼がどのようにこれらの犠牲者を祝福しているのかという彼の取り扱いのシーンも彼らに示しています。貧しい国に住んでいる人も豊かな国に住んでいる人も彼らの必要を犠牲にし、アッラーの道にかけて犠牲を払うことにおけるそれぞれの経験を持っています。私は今、いくつかの出来事も提示します。それらからアッラーがどのようにこれらの犠牲を払う人々を扱い、そして献身な人々はどのような精神を持って彼らの犠牲を払っているかを見ることができます。しばらく前にイスラム教に改宗し、アハマディヤを受け入れた信参者も自発的に金銭的犠牲への関心が生まれました。そしてこれは彼らが金銭的犠牲の精神を理解したためです。リベリア出身の地元のモアリムであるモハンマド・ジョンソンは以前はキリスト教徒でしたが、イスラム教を受け入れてモアリムになりました。彼は述べます。私たちの軍のある村では、数ヶ月前に説教の努力の結果、ジャマートが設立され、その村の人々がイマームと一緒にジャマートに加わりました。この小さな村へは一般道路さえありません。雨のため、そこにたどり着くのも困難でした。彼は言います。タハリケ・ジャディードのチャンダのコレクションに関連して、私たちはこの村を故意に無視しました。まず、彼らはアハマディヤになったばかりで、その上、道も険しく、村も小さかったので、来年彼らを主張し、タハリケ・ジャディードに参加してもらおうと考えました。彼は言います。ある日、村のイマームであるアブ・ボカイさんは突然タブメンミッションハウスに来ました。そして来てからすぐにジャマートの21人からのタハリケ・ジャディードのチャンダとしていくらかのお金を与えました。あなたたちが主張されていないのに、あなたはどのようにして知ったのかと尋ねられたとき、彼は
私が定期的にラジオでジャマートのプログラムを聞いているので、先週あなたたちがラジオ番組でタハリケ・ジャディードを紹介し、その重要性を説明したとき、私はそれを自分のジャマートの前で話し、その結果として人々はこのチャンダを支払ったと言いました。アッラーはそれを自発的に彼らの心に置き、感覚を生み出し、彼らに犠牲の精神を植え付けるのです。ガンビアのアミールさんは述べます。タハリケ・ジャディードに関してある村で主張されました。すべての人は新参者です。57歳の女性が200ダラシを取り出し、チャンダとして支払いました。これはそこのお金です。その女性は聖預言者の時代に行われていたように、真のイスラム・アハマディアのメッセージを誰でも広めることができる唯一の方法がこれであると言いました。彼女はこれが家族のために食べ物を買うために持っていた最後のお金だったと言いました。つまり、彼女は金持ちの女性ではありませんでした。200ダラシの金額を寄付し、このお金はイスラム教を広めるために必要なので、私は自分の上を犠牲にしてこの金額を寄付していると言いました。彼は言います。この話が続いている間に、スイス滞在の彼女の息子からの電話が来て、彼は自分が12,200ダラシを送ったと言いました。そこで、その女性は泣きながら、アッラーがどのように私たちを祝福してくださったと、ジャマートの中で発表しました。彼女は、今、私がもっとチャンダを支払うと言いました。そこにいた人々も驚いていました。息子が連絡を取らなくなってから6ヶ月以上が経ち、母親との連絡はなく、母親は非常に苦しんでいましたが、この機会にアッラーはお金が送金されたという電話が来る手段をもたらしました。このことは人々に非常に感銘を与え、すべての人々はアハマディアが真のイスラム教であり、私たちは死ぬまでアハマディアに固執し続けるということを誓いました。タンザニア北西部のギタ地方にあるジャマートのモアリンは述べます。ハディムの一人であるアブドゥッラさんは数ヶ月前に忠誠を誓いました。ある日、彼は金曜説教でタハリケ・ジャディードのチャンダについて聞きました。彼は今月がチャンダの収集の最後の月であり、祝福のために能力のあるすべてのアハマディがそれに参加する必要があることを知りました。アブドゥッラさんはお金を何も持っていませんでした。彼は翌日の夕方までに間違いなくいくらかをチャンダタハリケ・ジャディードに支払うと約束しました。翌日彼は仕事を探しに出かけました。ある人が土地を耕すために人を必要とし、彼はアブドゥッラさんに仕事を与えました。彼は通常の状況であれば、2日間で完了するであろう仕事を完了するために一日中懸命に働き、夕方までに任せられた仕事を完了しました。そして稼いだお金を持ってタハリケ・ジャディードのチャンダを支払うために行きました。この仕事について話した後、彼はアッラーが私の意図を祝福し、彼の恵みによってのみ、金銭的犠牲を払うことができたと言いました。このような感覚も一緒に生まれます。ソロモン島のことですが、オーストラリアのムラビさんは述べます。これはその近くにあります。ソロモン島への訪問中に訓練、説教と管理的なプログラムに加えて、テヘリケ・ジャディードの年度の終わりに関連して、チャンダを支払うように主張し、人々の注意を引きました。そこにある女性がいて、彼女の夫は非イスラム教徒であり、彼ら二人は養鶏場を経営していました。タハリケ・ジャディードのセクレタリーが
チャンダのために彼らの家に行ったとき、彼らは家にいなかった。彼らの子供たちは自分が持っていたいくらかの金額を支払いました。その女性が家に帰ってきたとき、子供たちはこういうことでセクレタリー・タヘリケ・ジャディードが来たと話しました。彼女はすぐにセクレタリーの家に行き、$1000をタヘリケ・ジャディードのチャンダーとして支払いました。そこでセクレタリーは私がすべての人々からチャンダーを受け取り、リストを作成して届けてきたので、このチャンダーを来年度に記入するように言いましたが、彼女はいいえ、私が今年これを支払うことを神に約束したので、これを今年中に数えてくださいと言いました。したがって、彼女の要求で新しいリストが作成され、夜中にセンターに通知されました。それから、アッラーがどのように何倍も増やせて返すかについてのシーンもあります。ギニア・コナクリの宣教師は述べます。ここのカフィリアという場所のミッショナリーがそこで説教の中でタヘリケ・ジャディードに関して注意を引きました。それから家々を個別に訪れました。ある若い男性のモハンマド・セラさんに会い、チャンダーを支払うように彼の注意を引いたとき、彼はすぐにポケットから1万ギニファランクを取り出し、タヘリケ・ジャディードに支払いました。そして同時に彼は私はお昼と夕食を買うためにこのお金を持っていたが、今日私はアッラーと彼の喜びのために空腹のまま過ごしても大丈夫だと言いました。この事件の4日後、この若者から宣教師にアッラーが私の犠牲を受け入れたという電話がかかってきました。彼は私が工業会社の運転手の仕事の面接を受けたが、ここではアッラーの恵みにより毎月550万ギニフランクの給料で5年間の契約を結ぶことができ、このようにしてアッラーは私に何千倍も増加して返してくださったと言いました。彼は年度のチャンダとして1万を支払ったが、その年の中で6600倍も増加されました。神は私が700倍に増やし、そして私が望むならそれよりも以上に増やして与えると述べています。したがってこれはそれよりも以上に増やして与えるというシーンです。次にニジェールのラジナのプレジデントは述べます。アッラーのご加護により、ニジェールのラジナ・エマウッラの3日間の第一全国トレーニングクラスを開催することができました。多くの女性が参加しました。この中でタヘリケ・ジャディードの年度が終わりに近づいているので、できる限り早く約束通りに支払いをするように一般的に注意が引かれました。しかし彼女は言います。すぐにラジナがチャンダを提供し始めました。彼女たちには今はただ主張されたが、まだ時間があると言われましたが、彼女たちはいいえ、私たちは今すぐに支払うと答えました。彼女たちを見て、他の女性も前に出て、金銭的犠牲を提供し、多額が集められましたと、全能のアッラーの恩寵により、おそらく世界のどこでも、ラジナは彼女たちの数に応じて、チャンダにおける彼女たちの分け前を支払い、誰よりも後ろにいません。一部の国では、ホダムとアンサーには、ラジナが犠牲を果たすことで、あなたたちを先んじているので、あなたたちもそれに応じて支払うべきだと注目させることがあります。ロシアのセント・ピーターズバーグの宣教師は述べます。アルサン・ベークさんはロシアのある州に属しています。私が昨年タヘリケ・ジャディードの新しい年度を発表したとき、アルサンさんは自分がタヘリケ・ジャディードに1000ルバルの犠牲を提供すると言いました。そして彼は去年
そのようにしました。彼は今年私が1万ルバルを約束すると言いました。それから彼は自分のビジネスについて彼がそれを始めようとしていると言いました。とにかく彼は7月に1万ルバルの約束を果たしました。ロシアもウクライナ戦争で逼迫しているが、彼はこれをやり遂げました。ルバルの価値も大きく下落しています。ですから、1万ルバルは178ユーロになるが、そこでの状況によれば、それは彼にとって莫大な金額でした。それから彼はこれを支払った後、私がそれに加えてチャンダとして500ルブルを支払い続けるだろうと言いました。そして毎日500ルブルを支払い続け、私のビジネスは財政状況が悪化しているにもかかわらず、アッラーの恵みによって非常に祝福され、多くの収入を得ていると言いました。その後彼はそれを1000ルブルに増やし、それも毎日支払っています。カメルーンの北部の都市であるマルバのモアリムは述べます。これもまた貧しい人々の信仰の強さとチャンダの祝福における事件です。彼は言います。新山者であるアブドゥッラさんは非常に貧乏な人ですが、昨年彼はタヘリケジュディードにトウモロコシの半分のバケット、つまり5キロほど与えました。そして彼はアッラーがそのために私に5つの袋をくれたと言いました。つまり350キロでした。70倍になりました。彼は言います。今年は肥料の値段が高くなり、物価が上がり、買えなくなったので、私は非常に心配でした。私は収穫が良くないのではないかと心配していました。とにかく彼は言います。私はできる限り努力したが、アッラーが多大な祝福を与えたので、今年は以前より2倍の収穫を得ました。そしてタヘリケジャディードのチャンダとしても彼は70キロの袋を支払いました。彼は言います。神がタヘリケジャディードのチャンダの祝福で私のハードワークと収穫を祝福してくださることを私は家族にも語っているとガンビアのアミールさんは述べます。これらは小さな出来事ですが、貧しい人にとっては非常に重要です。ある村に属するパテ・セルセイという人は2014年に忠誠を誓いました。彼は語ります。私はジャマートに参加する前に失業していました。何度も就職を試みたがダメでした。彼は言います。ジャマートに参加して以来、チャンダや他のジャマートの活動などおよび説教などに積極的に参加しています。したがって現在彼は2つの場所で働いています。無職であり、家もなく住むのに苦しんでいました時でしたが、今では彼はしっかりした家も建てています。人々はジャマートが彼を助けてくれたと言いますが、それに答えて彼は、これがジャマートによって助けられたものではなく、アッラーがチャンダの祝福で私を助けてくれたものなのだと言います。インドネシアのアミールさんは述べます。工場を持っていたアハマディの一人は状況がうまくいっていませんでした。昨年、私がタヘリケジャディードについていくつかの出来事を語り、新年度を発表したとき、それは彼に大きな影響を与えました。彼は深い感銘を受けました。彼はすぐにタヘリケジャディードのために昨年の2倍の約束を記録させました。そしてまたすぐにその約束を果たしました。その1週間後、アッラーは彼を祝福し、彼の販売が増加し始めました。このように先に廃業した会社が戻ってきて高額の買い取りを申し出ました。彼は言います。今年は私の会社の収入が例年に比べて何倍にも増えたとドイツの宣教師は述べます。ウィースバデンのハラドさんという女性が仕事から
解雇されました。収入もストップされました。彼女は夫が来られるように彼のスポンサーになることもできませんでした。彼女がこの心配について兄弟に話したとき、彼はその解決が祈ったり、チャンダを支払ったり、金銭的な犠牲を行ったりすることだけだと言いました。彼女は自分のジュエリーを売却してチャンダを支払いました。4日後、仕事の会社からあなたには上手目として仕事が与えられ、給料も2000ユーロになるというメッセージが届きました。それによって彼女は夫のスポンサーになることもできました。インドのワキルル・マールさんは述べます。ここでのある人はタハリケ・ジャディードの金銭的犠牲において最前線にいます。彼に予算を増額してほしいと頼んだとき、彼はいくら増やせばいいのかと言いました。彼に自分のリソースに応じてできることをしてほしいと言いました。しかし彼は宣教師または本部の代表者にあなたにそれを教えてほしいと主張しましたので、代表者はそれでは100万ルピーを増加してくださいと言いました。彼はすでに50万ルピーの支払いをしていたが、彼は増額してそれも支払いました。彼は言います。私は登記されていない一軒の家を持っており、それが大きな問題になっていて、大きな損害が予測されていましたが、増額した数日後、中断されていたこの仕事も完了され、アッラーが損失を埋め合わせてくれたと。ですから、アッラーは金持ちからも貧乏な人からも借り取りすることはなく、すべての人にそれぞれに応じて報酬を与えます。同じインドからのワキルル・マールさんは述べます。カシミールのドクター・プロフェッサーさんの一人は、シェレ・カシミール大学の教授です。彼は約束通りにすでに支払いましたが、その後彼は自分が経済部門の主任科学者の地位に昇進され、給与も異常に増加したと言いました。したがって彼は自分のタハリケ・ジャディードのチャンダも増やしました。モリシャス出身の女性は述べます。昨年タハリケ・ジャディードについて親戚のいくつかの出来事を聞いた後、私の夫は私に支払うのが少し難しい金額を約束するように言いました。それでモリシャスの7万5000ルピーの約束を記録させました。彼女は言います。当時、夫は医療関係の会社に勤めていました。ここ3年で給料が少しだけ上がりましたが、約束を記録させた後、私立病院での仕事のオファーがありました。その間、夫は母親に1000ドルをプレゼントしたこともあります。というわけで採用面接がありました。夫は私がこの面接で就職することができるし、給料として得られる金額も私が犠牲にしたものに近いだろうと感じていると言いました。したがって面接が行われ、彼が就職され、そして給料は7万6000ルピーでした。約束は7万5000でした。彼は私の母親のものであった1000ルピーもアッラーが私に返したと語ります。バングラデシュの宣教師は述べます。ここのある人はコロナの流行の間、多くの損害がありました。未払いのチャンダがかなり多くなりました。テヘリケ・ジャディードなどのチャンダについて思い出されたとき、彼は妻の貯金から11,500タカを支払ったが、まだ半分未払いのままでした。とにかく彼は言います。月末に彼の妻から未払いの部分を取りに来てほしいという連絡がありました。私たちのチームがそこに到着したとき、彼らは約束されたチャンダの3倍を支払い、義務的なチャンダの未払いの金額も支払いました。そして彼らは神が最近長い間からの必要を満たしてくれたという
吉報も共有しました。彼らは長い間家のための土地を探していました。彼らがチャンダの支払いを始めて以来、神は奇跡的な方法で彼らが家を建てるための区画を購入する能力も与え、収入も増え、チャンダも支払われ、そしてアッラーが財産を作る機会も与えました。ブルキナファソから教師である一人は述べます。彼は車を買うことができたとき、他の教師たちは、私たちも教師であるが、私たちがそれを買うことはできません。確かにジャマートが助けてあげただろうと言いました。彼は言います。私は、これはジャマートが助けてくれたものではないが、アッラーがチャンダのおかげで私の富を祝福してくれたからだと答えました。彼は言います。私は学生の頃からチャンダを支払う習慣があり、アッラはいつも私を祝福してくださっていると、ドイツのジャマートであるオッセンベルク出身の戦士は述べます。タヒリケ・ジャディードに関する会議が開かれました。彼は言います。私は追加金として支払うために500ユーロを持っていきましたが、レシートブックが終わったと言われました。彼は言います。私は戻ってきて、労働者たちに支払うべきだったので、雇っていた人々に支払いをしました。それで彼は夜に夢の中で私を見ました。彼は言います。あなたが私に、つまり私はこの人に向かって、私は5000ユーロが必要だと言っています。彼はそれがタハリケ・ジャディードのチャンダであることだと自分が理解したと言います。彼は妻に夢を語ると、彼女はタハリケ・ジャディードに5000ユーロを支払うように言いました。そして彼は言います。そのしばらく後、私たちが想像もつかない方法でコロナヘルプとして22000以上のお金が私の口座に入りましたと、カナダ出身のラジナの女性の一人は述べます。経済的困難に直面しており、約束をどのように果たすかについて非常に心配していました。私はとても心配していて祈っていました。私はとても良い意図を持っていたが、外見的な方法が見つからず、たくさん祈りました。彼女は言います。それから何が起こったのかというと、ある夜、私の娘が自分の出産証明書を探していたとき、彼女は古い財布を見つけました。彼女は言います。私たちが8年前にアメリカに行ったとき、そこで出費用のためにいくらかのお金を置いていたので、その一部が残っており、私はそれをその中に入れておき忘れていました。そしてそのお金を取り出してみると、それはまさにチャンダを支払わなければならなかった金額と同等でした。ですから、アッラがこのように助けることもあります。ギニア・コナクリのプレジデントさんは述べます。アハマディである貧しい女性の一人は、小さなものを売って生計を立てています。タヒリケ・ジャディードに関する10日間のキャンペーンの間、彼女の家を訪問し、タヒリケ・ジャディードのチャンダの支払いに注意を引いたとき、彼女は自分がこの小さな商売で非常に心配であり、借金で起業し、収入がほとんどなく、ローンも払えないと言いました。とにかく彼女に説明され、祈るようにも言われました。この女性は自分が持っていた2万フランクの金額をチャンダとして支払いました。状況に苦しんでいたこの貧しい女性にとって、これは莫大な金額でした。数日後、私たちの宣教師が何かの用事で、再びこの女性に会いに行きました。彼女が彼に会ったとき、この女性は喜んで感情に満ちた声でこう言いました。アッラーは私のすべての問題を解決してくださり、私の小さなビジネスは非常にうまくいっており、私の借金もなくなり、これがすべて
この金銭的犠牲のおかげであると、ロシアのタタリスタンの戦士であるファリード・イブラヒムは述べます。去年の夏、私の電話に奇妙なことが起こりました。私のオンライン銀行口座で乗客からお金を受け取った後、金銭的な犠牲についての当時のカリフの説教が自動的に私のスマートフォンにつきました。彼は言います。これは一度だけ起こったのではなく、むしろ私のアカウントに多額の送金が行われたたびにこのようなことが起こりました。私はアッラーが自分の存在の証拠を示しながら私に思い出させていることを理解しました。私がハズラト・マシーヘ・マウドのジャマートに加わって経済的犠牲を払うことは私にとって非常に光栄であると。ですから、このように自動的に説教がつくことで、または彼の電話に何かのメッセージが来ることによって彼がチャンダを支払うように促されたこともあります。それからタンザニアの忠実な女性の一人は述べます。総会から戻った時、彼女はタヘリケ・ジャディードの未払いのチャンダについて思いつきました。何の方法も見つかりませんでした。ある人が彼女からローンを借りていて、彼がそれを返すとチャンダを支払うことを望んでいましたが、彼は応答せず電話にも出ませんでした。病気だったので薬代なども日に日に増えていて、とても心配しており、子供たちの学費についてもとても心配していました。彼女は子供たちに祈るように言いました。彼女は言います。そのうちにアザンの声が聞こえると、子供は礼拝に行って神に祈りましょうと言いました。アッラーはこのようにして子供たちの信仰も強めます。私たちがお金を持っていないので、神が私たちの祈りを受け入れ、私たちのお金を返すようにその人の心を傾向させるかもしれないと。したがって母親と息子はウドゥを行い、礼拝の中でアッラーに祈願しました。神のおぼし飯で礼拝を終える前に電話が鳴り始めました。それは借金した人の電話でした。その人は私がドアの外に立っており、あなたたちのお金を返しに来たと言いました。その人は次のように語りました。私がバス停でワゴンを待っていたとき、私がアザンの音を聞いたと同時に、私は何かの声が私に向かって、まずローンの金額を返すように私に言っているのを感じました。したがって私はお金を返すために来ましたと。この女性と子供がこの事件全体を聞いたとき、彼らの心はアッラーの賛美で満たされました。彼らはアッラーへの感謝の気持ちを表し、子供は見てください。私たちが礼拝を行ったので、私たちはお金も返してもらったと言いました。それで彼らは自分の必要を満たすことができました。セント・ピーターズバーグ出身であるイクラム・ジャンさんは述べます。彼は言います。私は貧しい人々を助け、特に自分のチャンダを支払うことができるために、常に自分の経済的繁栄を祈っています。そしてこれはいつも奇妙な方法で起こります。彼は言います。前回チャンダの支払いの最後の日だったとき、私は3000ルブルを不足していました。仕事中に2人が私のところに来て、1人は1000ルブル、もう1人は2000ルブルをくれました。これ以前は私がこのように起こったことはありませんでした。なぜならば、私が仕事で300から500ルブルを稼いでいるからです。今、私は自分の余分の収入をアッラーの道にかけて施しています。これらは私が提示したいくつかの出来事であり、
Allaga Junsui ni kinsente ki gise o haratta shitobito o dono yo ni shukufuku suru ka to iu mono de arimasu. Ima kono ato watashi wa tahrike jadid no atarashi nendo o happyo shimasu. 88年目は10月31日に終了し、89年目は11月1日に始まりました。この1年度で1640万ポンドの財政的犠牲がテヘリケジディードの金融システムでジャマートによって提示されました。アルハムドリッラ。世界の経済状況が急速に悪化しているにもかかわらず、このコレクションはアッラの恩寵により前年より 1.1 ミリオンポンド多く、つまり110万ポンド多くなっています。以前と同様にアッラのご加護により今年もドイツのジャマートは世界のジャマートの中で1位になりました。パキスタンも犠牲の面で多くの犠牲を払ってきましたが、そこの経済状況は悪く、お金の価値が下落したため、彼らは下がっているが、犠牲の面では前進しています。ドイツはトップですが、自国通貨で見ると、彼らは減っており、イギリスやアメリカでは増加しているように、彼らも増やせるならば、彼らのレベルが上がる可能性もあります。同様にカナダでも増えており、オーストラリアでも増えているし、インドでも増えているし、ガーナのジャマートのチャンダも増えています。つまり、増加した点で際立っています。パフォーマンスの点で言及すべきその他のジャマートには、オランダ、フランス、スウェーデン、ジョージア、ノルウェー、ベルギー、ビルマ、マレーシア、ニュージーランド、バングラデシュ、キリバティ、カザフスタン、タタルスタン、フィリピンと中東のジャマートの一つです。アフリカのジャマートの中では全体的なコレクションで最も際立っているジャマートはガーナであり、モリシャスが2位で、これもアフリカに含まれています。それからナイジェリア、ブルキナファソ、タンザニア、ガンビア、リベリア、ウガンダ、シエラレオネ、ベニンです。一人当たりの支払い額におけるジャマートの中では、アメリカが1位で、次にイギリス、それからオーストラリアです。参加した人の総数は、アッラの恵みにより、159万4000人です。総数において、前年より増加した注目に値するアフリカ諸国には、ナイジェリア、ギニベサウ、コンゴ・ブラジル、ギニア・コナクリ、タンザニア、コンゴ・キンシャサ、ガンビア、キャメロン、コートジボワール、ニジェール、セニガルとブルキナファソが含まれています。ダフタル・アワル、つまり初期の参加者のアカウントはアッラの恵みによって進行中です。ドイツのトップ10のジャマートはロイデルマーク、ロッドガウ、メヘディアバード、ニッダ、コロン、フロレシュハイム、ノエス、ペネバルグ、オッサンブレックとフライドベルグです。そして地元のアマルトではハンブルグ、フランクフルト、グラスグラウ、ウィズバデン、デッツンバーク、ロイドスタッド、マルフェルデン、ルセルハイム、ダルムスタッドとメンハイムです。パキスタンでの一般的なコレクションを見ると、1位はラホール、次はラブワ、それからカラチです。地区レベルでは、10地区の中でシアルコートが第1位、次はイスラマバード、次はグジランワラ、それからグジャラート、ウマルコート、ハイドラバード、ミルプルハーズ、サルゴダ、コエタとローダランです。ウマルコートとミルプルハーズ地区は最近の降雨により洪水が発生した地域であり、これらの地域の人々もアッラのおかげで大きな犠牲を払いました。コレクションの面で大きな犠牲を払ったパキスタンの都市のアマラトの中で、アマラトタウンシップラホール、アマラトダルズィクルラホール、アマラトモデルタウンラホール、アマラトムガルプララホール、
अमारत अल्लामा इकबाल टाउन लाहौर, अमारत बैतुल फजल फैसलाबाद, सोरेकारा अमारत अजीज़ाबाद कराची, सोरेकारा अमारत देहली गेट लाहौर, सोरेकारा अमारत करीम नगर फैसलाबाद, सोरेकारा साइगोनो जूईवा अमारत सदर कराची देस. इगिरिसु नो इत्सुत्सु नो चीकी नो नकादे बैतुल फतूह गा इची इस्लामाबाद गा नी सुगिनी मस्जिद फजल, सुगिनी मिडलैंड, सोरेकारा बैतुल एहसान देस. सोस्ते सोगो कुरेक्शन नो मेंदे एकोकु नो तोपुजू नो जमात वा सुगिनो तोरी देस. इची इवा फार्नहाम, सुगिनी मीना मिचेम, सोरेकारा इस्लामाबाद, सोरेकारा वुस्ता पाक, सोरेकारा वालसाल, जिलिंगम, मस्जिद फजल, यूल, मिनामी अल्डरशॉट तो पत्नी देस. सोगो कुरेक्शन नो मेंदे चीसना जमातवा स्पेन वैली, कैथले, किता वेल्स, किता हैम्पटन, जवानली देस. सोगो कुरेक्शन नी ओकेरू अमेरिका नो जमातवा सुगिनो तोरी देस. इची इवा मेरीरांदो, सुगिनी रोस आंजेरोस, सुगिनी किताबा जीनिया, सोरेकारा डेट्रोइट, शिलिकॉन बारे, शिकागो, शियातोर, ओस्कोश, सुगिनी मिनामी बाजीनिया, अटोरांता, जॉर्जिया, न्यू जर्सी, सुगिनी योक देस. सोगो कुरेक्शन नी ओकेरू कनाडा नो जिमोतो नो अमारत देवा, इची इवा वोन, सोरेकारा पीस विलेज, सुगिनी कारुगरी बांकूवा टोरंटो देस. गिसेनो मेंदे इंदोनो तोपुजू नो जमातवा कोयम्बाटोर वा इचीदे, सुगिनी तमिलनाडु, सोरेकारा कादियान, सुगिनी हैदराबाद, कारुराई, पासापुरेम, सुगिनी कारिकत्तो, बांगलोर, मेरापारुम, कारुकत्ता तो केरिंग देस. सोस्ते गिसेनो मेंदे तोपुजू नो शूवा इची इवा केरारा देस, सुगिनी तमिलनाडु, सोरेकारा कर्नाटक, सोरेकारा जम्मू कश्मीर, तेलंगाना, उड़ीसा, पंजाब, बेंगाल, देरी, महाराष्ट्र देस. ऑस्ट्रेलिया नो साइशो नो जूनो जमातवा क्यासुरहिर, मेलबोर्न, रोंगवोरेन, मेलबोर्न बाविक, मास्देन पार्क, सुगिनी पेनरिस, सुगिनी पास, पारामत्ता, सुगिनी निशी अदारेदो, एशीटी कैम्बेरा, हिगाशी पेरुस बिन रोगन देस. दकरा गोरेगा चीनो जोंजो देस्ता. अल्लाह गा केजाइते की गिसे ओ हरत्ता सुबेते नो हितोबितो नो तोमी तो सेमे ओ ओई नी शुकुफुकुश्ते कुदासाई मास्योनी. इगिरिसु नो जमातवा एकोकु नो अहमदिया रेक्शी नी कांसुरु वेबसाइट ओ काइशी शिमास्ता. この歴史を編集する作業は何年にもわたって行われてきました。準備されたウェブサイトでは、西洋で共同の布教を完了するための聖なるハズラト・マシーヘ・マウドの努力に関する研究記事も公開されています。英国の歴史の始まりは、1913年にチョードリー・ファテ・モハンマド・セアルさんがここに来た時によると考えられていますが、ハズラト・マシーヘ・マウドのメッセージが英国とヨーロッパの他の国々に伝わったのは彼が改革者であることを主張した時であり、ハズラト・マシーヘ・マウドが論教を全うするための手紙と英語でのパンフレットをその8000枚のコピーを作成してインドとイギリスの有名で尊敬されていた牧師たちおよび当時このメッセージが届くことが可能であったさまざまな社会的や宗教的指導者に送った時であります。その一例は1885年に英国での無神論者であるチャールズ・ブリードローという政治家が聖なる彼の招待を受けたということです。それは地元紙のコール・コンスティテューションの1885年6月8日号で言及されています。同様に、新知学協会の創設者の一人であるヘンリー・スティール・オルコットも
1886年にこの招待を受け、それは彼の新聞の一つである The Theophist の1886年9月号で叙述されています。このウェブサイトでは、聖なるハズラト・マシーヘ・マウドの祝福された時代のタイムラインが用意されており、西側への真実のメッセージに基づいた事実が記述されています。また、パイオニア宣教師の名前で別のタイムラインが開発されており、ハズラト・マシーヘ・マウドのサハバを含むジャマートの初期の宣教師たちの紹介とイギリスでの彼らの方針に言及されています。同様に、牧師のピガットについての聖なるハズラト・マシーヘ・マウドの予言に関する詳細な研究がすべての参考文献とともに公開されています。同じように、若い世代に彼らと彼らの祖先がこれらの国に来た本当の目的が何であったかを明らかにする歴史に基づいたさらなる研究記事が公開されています。このウェブサイトのアドレスは次の通りです。history.ahmadiyya.uk というわけで、これも今日からスタートします。すでに始まっていますが、今日からは正式な開会式もしたいのです。アッラーはこれが私たちと他の人々にとって有益なものとなるのを助けてくださいますように。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.